ダンダダン198話の衝撃、台風の目とは。作がヤバすぎやろ。ババアの再登場、微妙すぎやろ。画力はマジでやばいわ。ダンダダン、休憩なしで次々敵出てくるな。ババア教頭するんかい。お約束やな。着陸どうすんねん。台風編いらんやろ。パーテ増えすぎて話進まんやん。当チャンネルの意見として、作画のクオリティが素晴らしい一方で、キャラクターの再登場には賛否が分かれるようですね。